ラウンド1スポーツ電気ジャンクション。早速今日はこのスーパーボールであそこのヘビをやっつけてみたいと思います。では早速やってみます。まずは跳ねて遊ぶ。今のこれはなしですね。さあ、あのヘビはやられるでしょうか。もう一回いきますよ。強い跳ね上がる。誰かが作った雪だるまやけ壊さないようにしよう。あ、サッカーボールがこんなとこあった。スーパーボールじゃなくサッカーボールがこんなとこあった。これは濡れてるけど段ボールが壊れる。優しく当てなきゃ。いくよ。優しくやってるつもりなんやけど。ちょっとサッカーボールのいて。いやなかなかやられんな。いやこっちに行ったスーパーボールがあんなとこ行った。全然やらない。ごめん、強すぎた。あ、なくなるとこやった。危ない。行くぞ。はい。